今日は2020年12月23日ボツにしようか悩むレベルで汚れてるカメラで立花町にある安らぎ公園、いわゆる立花観音へ行きました。なお大した時間ではないですが、徒歩シーンあり、対向車ありです。スタートは国道55号バイパス終点からです。ゴールはこちら、いわゆる案内する場所もないですね。195号線の立花トンネルからスタートやね。まずはゴルフ場の入り口を目指すんや。
私はもっと手入れができてた気がするけど、ここは私有地らしいんで文句は言えへんで、っていうか貴重なんよな。これ着なければ絶好の工場や競馬所なんやけど、夜間がライトアップしてましたけど最近はしてないですね。理由は知りませんけど、ポケモン GO が流行った時は立ち入り禁止でしたよ。ここジムあったしな。それではまた。